はい、こんにちは、ビッグボーイです。今回もブラックオープス3、マルチベータやっていきます。ストロングホールド。今回は、グラビティスパイクで、武器を、初めから組まれてる、じゃあこの辺の武器使ってみようかな。これ使ってみよう。これ、ベスパーなんですが、なんと、C4 を持ってるので、結構高レベルまで上げないと使えない上に、ベータでは、レベル上げても入手できないのかな？ C4 は確か。どうだっけ？あ、とりあえずじゃあ C4 を使っていきます。そんな簡単に当たってくんない。というか敵がいない。敵がいない。敵がいた。よし。あ、もう一人いた。はい。これスモークか。うわ、そっちにいた。うわ、勝てない。よし。来そうだな。こっちか。リロードして、よし。味方がやった。よし、敵がいたな。今まずいな、テンペスト使ってんな。ここです。よし、反対 UAV。 よし、さあグラビティスパイクオンラインか。どう、味方もグラビティスパイク。ここだ。あ、もったいない。ゲージが半分減ったな。 UAV inbound。 スモーク、四方、一人ヒット。よし、リロードして、こっちか。うお、耳がき。まだいる。よし、リロード。え、味方か。よし、この辺だ。よし、カウンター UAV。 よし、これはもう止まらない。だー、止まった。ヘルストーム、ここ。2人やったか。 UAV をバンバン倒してくんな。スモークだよ。四方、当たってないか。当たんないな。よし、ヘッドショット、アシスト。おお、あそこにいる。スモーク、よし、ロングショット。こっち来るか。四方、よし、よし、
あれ死んだ？よし。敵いるな、これ。どうする？行くか、味方。行くか、行くか。おっ！アシスト。じゃない、今。やられてる。UAV。よし。グラビティスパイク。UAV。来てないな。うっ、うわー、もったいない。倒すね。今のラスキルかっこよかったのにな、今の倒したら。はい、というわけで、カスタム済みの武器を使って C4 とかも使ってみました。もうそろそろランク34までいったら、リーパーというスペシャリストが使えるので、もうちょいレベル上げしたいと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。